はい、グッド地球便に、出ましてですね、これ皆さんの中にも見ていただいたかと、見ていただかれた方おられるかと思うんですけれどもですね、まあ、実際私もそのたまたま帰省する放送の日と帰省の日が合っていたので家族とも一緒に見てですね、実際その見た後にですね、日本で放送された内容をですね、研究室のみんなと見るという機会もあって、その時のリアクション動画を、まあ、撮ってあるわけなので、まあ、それを見ながらですね、少し私の方から解説できるところは解説していきながらですね、映像の方をですね、見ていきたいと思います。それではちょっと始めていきましょうか。カチ。はい。あ、これ、あ、パン、パンってこれ打ってますね。これ、私あの時にその複数のこのカメラ、スマホのカメラですね。スマホのカメラと GoPro と、おいでそのカメラで撮るよって音でもってして動機を撮るからっていうのをこの親父に説明しているわけですね。で、ちなみにこれ放送の時に、もう親父は何のこっちゃらよくわからなくて、でテレビに出るからって言って突然そういう話を聞かされて、でもういきなりもうその撮られるものとは思っていないし、 YouTube が何のこっちゃらわからない親父はもう完全にあの緊張していない状態でこう撮られておりますけれども、寝起きパジャマのまま、あ、息子登場。息子もなんで撮られなきゃダメなんだかよくわからないけど、とりあえずその撮られてるらしい。うん、まあなんか親父が出ろって言うから、うん、まあなんかちょっとにやけながらちょっとじいさんを撮っとけ、なんとなく面白いからこう待ってるんで、親父に渡されたスマホを見とって、じいさんをでも撮っておこうかっていう、そういう感じです。ちなみに、この時にですね、娘は完全に、なんか寝ぼすけてったので、呼ばずにですね、この親父、おかん、私、息子のこの4人でですね、実際の放送を見るということになりました。まあ、これね、たまたま帰省の時にそれで帰っていたっていうのもあったし、その放送の時期があったんで、これ幸いだったわけですけど、まあ、見れなければ TVer で後で見るとか、録画を誰かにもらうとかも考えてたんですけれども、まあ、これ幸いでございます。ちなみにこれ大竹でございます。はい。和歌山の実家の大竹の応接間でございます。使ってるカメラが GoPro スマホ、ソニーの Vlog カムかな。で、あれこれ位置関係を確認しながら、まあどの角度で、まあ、撮ったらいいのかなみたいな、そういうような話をしておりました。そういう事態に陥るんじゃないかっていう懸念もあるけど、はい、はい、これで、はい、おかん映像等がこれ一つの画面の中にこう入るように、こうカメラの位置なんかを調整しながらですね、で、パチパチパチってやっております。はい。はよ始まらんかなっていう状態ですね。あ、そうそう、収録が行われた大阪城がこう見えている読売テレビのあのビルディングがめちゃくちゃ高いから、ちょっとびっくりしたみたいな。あ、はい、でここでちょっとここからですね、ラボのメンバーでですね、ラボのメンバーで動画を見たの動画を並行して映ってきていると思います。でちなみにうちのラボのメンバーは基本的にですね、基本的に誰もテレビとかに出たくない人たちです。ちょっと音大きいのでこれイヤホンで撮りながら見ますけども、はい、もうラボの連中はどうにかしてテレビというか映像に収まらないようにと言って逃げまくります。ポール・リンチャー、はい、もう実際のそのね、テレビの様子は見たくて仕方がないんだけど、そのためになんで先生は私たちを撮ろうとするんだっていう風な、まあそんな感じで誰もテレビに映りたくない。まあそこら辺は太田一族とは全然違いますよね。太田一族が出たがりってわけじゃないんですけども、まああんまりそういうのビビらない、人前に出て何かびっくりするような形でもないんですけれども、でまあこう始まりました。はい、ちなみにこのイーランのこの最初のこのドローンショットは私が撮ったものです。はい、これ結構自分でも自信になった、はい、
生物学者太田金也さん、はい、進化発生学者太田金也さんはめんどくさすぎるんでしょうね、やっぱね、生物学者、はい、神妙にみんな見ております。結構これカメラのね、あの前原カメラマンさんものすごくよく頑張ってくださって、まあ、もう的確にいろんなところ、あ、これね、これこの画面映していいのかよっていう風に、自分映されちゃったよとかっていう風にまあ思ってたんですけどもね、まあ実際論文出た後だったんで、はい、ちっちゃい頃の子供たちの写真、つまりアナさん、連蔵くん、ユノナさんで、ここの壁にもね、その時のやつそのまま貼りっぱなしです。あ、いいお父さんだからそういうのを残しているのかなっていう風にまあ思われる方もおられるかもしれませんけど、私はただ単にズボラなわけです。で、あ、これね、あの、あ、このオープニングのハイホーハイホーでできていくところは私たちのところとは違って、南青だっていう風に言ってましたね。で、南青の近くにラボのラボ面の一人がこの南青の近くに住んでるんで、これ先生、そのジャオシーじゃなくて南青ですね。あ、これジャオシー、ケンさん、はい、これはジャオシーですね。我らが住んでるジャオシーの近くでございます。はい、息子炎蔵、なんでうつも顔が緊張しまくってて、もう鼻がピクピク動いてます。で、うちの、まあ、うち、まあ、関西のおかんとか関西のおばちゃんは総じてそうですけど、これテレビのカメラを向けられても、まあ、うちのおかんもそうですけど何も動じませんね。で、娘もなんだか知らないけど、こういうのはあの慣れてるみたいで、カメラが回ってても普通に受け答えすると。これ、ところが息子はもう目や体に緊張感がみなぎっております。もうなんか後で話聞いたら結構大変だったみたいです。娘はものすごく頑張ったとか、なんかうっさんに対してはね、いろいろ思い入れがありますよね。私大学院生の時にテレビでよく見ました。あ、この写真はすごい若い時の写真ですね、はい、もう詐欺みたいなもんですね。これ使っていただいたのはいいんですけど、ね、日本から台湾まで約3時間、はい、近いです。イーランのこの写真の場所はイーランの一番南かな。私たちが住んでる、ここは私たちのすぐ近くだな、はい、温泉で有名ですよ。で、足湯が、足湯のに入りに地元の人たちっていうか、地元っていうか台北からすごい人がたくさんの人が来ますよ、はい、ここはね。で、はい、吉田ディレクター、はい、研究所って書いてる、研究って書いてる、はい、研究って書いてる、はい、ここで一応これ初めましてという、初めましてという手を取っておりますけど、実は知り合いなんですけどもね、はい、でももうラボのみんな大爆笑、なんだそれみたいな、えらく笑ってます。1000匹ぐらいとかって言ってますけどね、絶対1000匹以上いるんだけども、自分もこれ何匹いるか、ま、実はそのもう時によって数が変わり続けるから、もう、まあ、よく把握していない。でも1万匹はいないだろうっていうのは分かってたんで、まあ、1000匹ぐらいですっていうふうに答えましたけども、はい、結構撮るの大変だったでしょうし、あの、はい、はい、このドローンショット私、はい、もう私が撮ったんだ、はいはい、うまいドローンショット。そうですよ、熊の実とか我々のね、あのワニンステーション、いろんなの飼ってますから、台湾ホウキガニとかもあんまり見ないですしね、はい、私のラボのメンバーじゃないですけど、カナダ人の人とか、彼フィリピンからやってきた人で、はい、ポール映ってるよ、ポール映ってるっつってこうみんなで笑ってるっていうラボのメンバーが、はい、はい、このピンポンパール可愛いんですけどねの次に、可愛いんだけども、あのすぐに鳥に狙われるとか、すぐに病気になって死にやすいっていう風なんかね、あんまりそれはテレビでは使っていただけませんでしたね。ああいう品種は弱いんでね、もう一つの和菌が最高で、この尻尾の割れてるのの解説っていうのが結構重要というか、これ一般の人ほとんど知らないから、まあこれはぜひ伝えておこうということで、これは吉田ディレクターのアイディアで、ぜひ
絵に描いてください。でまあこの赤いペンでこうどういうふうになってるか、尻尾の尾びれがどうなってるかっていうのを解説したんですけれども、はい、結構大事なんですけどね。もうこれがなんで大事かっていうのを説明しだすともう多分もう大変なことになるんで、あの、はい、そうですよ、金魚みたいに右と左の方向に尾びれが背骨が分かれてる生き物はまずいないから大変なことになってるっていうのはちゃんと伝えていただいたんで、はい、進化発生学です。この進化発生学もどんな学問ですかみたいなことをもうちゃんとガチで説明するともうねどうにもこうにもならないんで、でラボのメンバーの、そうラボのメンバーのね、あの、まあ、漢字が多少読めるんで、これなんかそんな説明しているのかちゃんと伝わってるのかみたいなことはちょっといろいろ思うところあったでしょうけども、はい、はい、学問を伝えようとこうねしたときに個々の臓器を作ることができるけども、うちのラボではそんなことやっておりません。これ言っておきます。うちのラボではそんなすごいことはやっておりませんので、はい、はい、まあラボはラボっぽいラボですけどね。でこの麻酔をかけてその遺伝子調べるは実際これやってラボの人たちにも手伝ってもらったりしたんですけれども、はい、卵中ね、卵中とそう、まあ、綺麗に取ってくださったんでね、はい、でもこれ取るのも大変で、金魚なんてそれフラフラ動くから、はい、とどまってないんでね。あ、なんか麻酔これも厳密にちゃんと測ったらいろいろこうやれるんですけど、まあそのもう経験的にどれぐらい入れれば何がどうなるかもう全部わかってるから、まあ経験に任せてはやっておりますけれども、はい、どうもこれがねそのテレビ的にというか、やっぱり一般の人よくわからないからぜひやってくださいっていうふうに言われたんで、でヒレを切る、あちなみにこれヒレね、あのあれぐらい切ってもその魚のヒレは再生してきますんで、はい、一月もすればまた元通りに戻るんで、まあ、ヒレをスパッて切るわけですけれども、でこれ麻酔をかけて戻すと、はい、これはおーって みんなおーってなるところだからやってくださいっていう風に言われて、ね、卵中もやりましたよ。はい、でこれから DNA を取り出すと、やっぱそのカメラの人なかなかやっぱりいろいろ感謝してますけども、その前原カメラマンいろんなところで外さずちゃんとその中に入ってるヒレなんかもこう取ってくださって、あやっぱすごいなプロなんだなっていうふうに、まあ自分みたいなその素人で YouTube で動画撮ってるのとは違いますよね。自分たち延々に時間かけてその映像撮れますけど、やっぱりその4日間の日程で一発で撮るっていうのはなかなか大変だろうなと、こう感心しながらこう撮ってもらってました。でこれまあちなみにこれの映像を見たその家族たちも後で聞いたら、なんか親父はすごいことをやっているらしくて、なんか良かったっていう風に言われて、まあいいもんですよねそれは、はい、そうこれ一つの金魚の遺伝子そうでございますよ、はい、まあ、他のじゃあ左横にこっちの横にあるやつとか他のやつは違うのかって言うと、他のやつもそうで、一番左が卵中の遺伝子、卵中だけじゃなくて二つの金魚の遺伝子、はい、そうなんです。でこれは中の細かいことを話しせで説明すれば、まあ、いろいろ言いたいことはあるんだけど、要点は伝わってるなというので、なんかそれちゃんとよく撮ってくれたんだなと、はい、金魚のすべての遺伝子を把握しておりませんよ。一部は知っておりますけども、はい、うん、これ金魚のためだけにね、これ中央研究院のこちらのその実験場上長主任とかに頼んでこんな設備バリバリ作ってもらいましたけどね、これ日本で日本の
大学とかでやろうと思ったら大変だろうなっていうことをサクッとやってくれるんで、はい、嬉しい限りですよ。一応このアクセションナンバーとかね、あのもう公開されちゃってるから、でもこの時論文になってないから、ちょっとこれ どうするのみたいな話になってたんですけども、何もないんで、何も別にそんな大したことは起きないんで、後っていいですよってことだったんですけど、ここは使われたみたいですね。で、これが3日目のね、このフォートンプープ、ここがね、めちゃくちゃ楽しい場所なんですけど、私もよく行くっていうか、楽しいから行くんですけども、まあ、こう落ちたらとにかく大変ですよ。で、これ、まあ、あのこれえ、はい、ラボのメンバーもおかんも、なんだ、あんなん、あれ、あんなん、あれ、あんなん、あれ、どんなんやって、ちょっとラボメンもおかんもざわついたあのシーン、あの詳しくは述べませんが、はい、でこの3日目のこの、この幕府滝壺、あそこがね、なんかそのディレクターの吉田さんも私もその田舎の和歌山の出身なんで、まあ、ああいうところはちょっと楽しい場所ですし、もうそのカメラマンの前原カメラマンも、もうどうしてもここでこの絵を撮りたいから、太田さんすいませんけど泳いここを泳いでくれませんかとか、まあね、大概あそこで時間をね、その使って遊び倒しました。で、まあ、で家族たちはこれ なんとなくそのどうだったかな、あそこでどう撮ったかなみたいなこと話してるんですけども、でコマーシャル、まあコマーシャルの間、まあちょっとそのカメラ撮れてる様子とかって確認しながら、で、まあ、あそこで大概そのローカルコーディネーターのケビンさんとかもなんか楽しいもんだから、遊びまここでね、遊びまくっちゃってで全然それ午後からもう体がぐってりはしゃぎすぎてぐってり疲れちゃって、夜の収録がちょっと夕方の収録が大変だったっていう。はい、めっちゃ入ってる、はい、ここの魚は簡単に取れてしまいます。はい、これ台湾水菌、はい、いっぱいいますよここ、はい、あのこれは取ってはいいけども、そのどれぐらい残ってるんだとか、そのレッドデータブックとかに載ってたら嫌だなとか、いろいろパッと見てもなんかデータがあんまりない。私はまあ日常的に見ますけども、頭の音を聞いてみます。猫飼ってたんですよ、はい、あで、ちなみにここでカッコサトシさんのね、地球はね、もうぜひ、はい、もう台湾スタッフなんですけど、もうこの本はね、今から本屋さんにアマゾンでポチってください。これは非常にいい本です。古いけどもね、ここは仕込み、はい、何の影響、これ影響が、これもね、いろんな生き物何センチとか全部書いてる、はい、はい、全ての生き物が何センチとか何ミリとか全部書いてある、全部全体を見せるっていうのと、その部分にフォーカスして生き物も見せるっていう両方やってくれてるいい本です、はい、もうこれね、一緒に島根でそのこの後ろで写ってる柿田さん、この人はねものすごく優秀な漁師さんですから、はい、この人は一緒に野田うなぎの灰取りましたよ。めちゃくちゃ優秀な人だった。はい、日本の研究業界が縮小してまあプラスでございます、はい、仕事はないよ、はい、ちなみにここ撮ったのはあの
ここの近所のね、あの定食というか釣り堀兼レストランのところがあって、まあそのそこのお母さんにいつも昼飯タダで食べさせてもらってるんだけど、そこがちょっとロケ地点になったわけですけれども、そこでこういう映像を撮りました。はい、予算交渉が苦手っていうか、まあ上の人の話聞かないんでね、私はね、こうした方がいいよとかアドバイス聞かないんで、なんかちなみにこのね、ここに至るまでの経緯があって、やっぱお金でがたくさん出たんですかって何度もテレビの方から、まあその吉田ディレクターから聞かれたんですよね。 給料が良かったんですか、でもそうじゃないよっていう説明をして、やっぱり研究者自由に自分の研究ができる環境に行きたいよね、そこが大事なんですよっていう風な風に説明したら、よく分かってくださったんで、はい、あの お金が目的で行ったっていう風にはなってなかったかと思います。はいはい、でこの、はい、ここね、馴染みの弁当屋さん、ここね、バイク、ザーバイク、うまいんだけど、弁当師、はい、ザーバイク、でちなみにこんな毎日食べてたら、あのこの毎日は食べてません、この毎日食べてたら絶対体壊すんでね、はい、美味しいけど脳みそを直撃するうまさ、でもあんな毎日食べてたら絶対大変なことになる。で、はい、この、はいはい、もうラボメンバー笑っております。なんで先生の部屋あんなに綺麗に片付いてるの、私前入ったらすっごいゴミ箱みたいだったのに、なんで綺麗なのっていう風な、もう全部、はい、全部のゴミとか全部の散らかってるものをすべて片付けてくださいました。あ、でここにちょっと、あ、これちょっと一応止めて一応説明した方がいいのかな。そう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 、あのそう、これコマーシャル入ったんで、あのあれですけども、あのガスのところにモザイクが入ってたんですけど、あれなんでかっていうと、やっぱり、ね、そのスポンサーがグッド地球便の一番でかいスポンサーがね、その関西電力 でオール電化を目指している関西電力さんがね、そのガスコンロを移すっていうのはやっぱりその、よろしくないよっていうことなので、なぜかガスコンロにああいう感じでそのモザイクがかかるっていう、あれはただ あそこになんかそのテレビに映してはいけない、なんか公序良俗に反するとてつもなくやばいものが映ってたかっていうと、まあそうではなくてですね、ただ単にそのガスコンロが映ってたと。でガスコンロもその輪内ガスコンロって書いているけど、その輪内もなんか台湾の輪内さんが勝手に名乗ってて、日本リンナイさんとどういう関係になってるかよくわからないリンナイガスコンロっていうのを映すと、余計に何重にもややこしくなるから、おそらくまあいろんな配慮で消されたのではないかと思います。はい、自分のドローンショットが使われていてびっくりよ。いきなり詳しいドローンで撮ったドローンの映像がね、結構たくさん、はいはい、これはい、ここはい、ガスのガスはダメ、ガスコンロはダメ。はい、奥さんと結婚しましたってことは、まあね、ここまあ誰がまあ頑張ってるかとかって言っても、子供たちはいいんですよ。で、あ、ここの写真に写ってるあのリンさん家にはものすごくお世話になってますよ。もうね、しょっちゅう子供らとご飯食べに行ってね、いつもね、あの奥さんがね料理作ってね食べさせてくれるんですよ。これ私のチャンネルでもねちょくちょく出てきますけど、あの奥さんめちゃくちゃ料理うまいんで、あの散歩で外に出て行ったらそのまま家族がこう吸い込まれるように、あ、ご飯食べていきましょうって言われて、そのまま吸い込まれるようにリンさん家でご飯食べて帰っていくっていう、はい、はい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 、はい、もう娘は自分のちっちゃい頃のこの絵を晒されてちょっと微妙な感じだったみたいです。はい、まあね、はい、
このおかんが優秀だったからっていうのにね、あのおかんは喜んでますけど、でもこれなんか、そうそうそう、親が若干自分が偉いからここまで来れたとかっていうんじゃ、まあないないでしょうね、おそらくね。あ、でちなみにおとんおかんサンキューって書いてて、まあこれこんなの書いたの、学術書にこんなふざけたこと書いてるのは多分私が初めてじゃないだろうかとは思うんですけれども、あの、あ、この不幸、あ、そうそう、この不幸な感じがしたらこの仕事をすぐ辞めようはもうこれも真実なんで、はい、そうですよ、もうこのあの何が嬉しくて家族と離れてこんなところでこんなことやってんだっていうね、もうなんかそんな、もう全人類のために、そう、全人類のために研究やってますみたいなのはもう嘘だって、もうバレてるからね、おそらく。で、ちなみにこの物産がどれぐらいすごい人なのかっていうのを台湾スタッフにもいろいろ説明したんですけど、やっぱ私の説明力ではね、何ら伝わりませんでしたね、はい。で、そう、娘に後で聞いたら、もうあのインタビューの時はフルパワーで頭を使ってちゃんと受け答えしようと頑張ったって。遠足も鼻がピクピク動いてます、はい、もう緊張しすぎて、でなんか後で話聞いたら、遠足君はちっちゃい頃どうだったかなって聞かれても、そんなね、遠足君だってちっちゃい頃のこととか覚えてないから、普通に3分間沈黙したみたいなことをね、まあ言っておりましたわ。でもまあなんか、はい、頭を抱えております、はい、はい、娘は生き物大好きなんです、はい、軽い、はい、まあそういうことですね、はい、いい加減でチャランポランな、あ、この時の動画、この時の映像も一応もう流れてますからね、はい、見てくださいね、透明標本の作り方っていうのやつ、やっぱカメラの人偉いな、そのカメラをカメラで使って持ってカメラのディスプレイ撮るとかってね、はい、いまだに弱小チャンネルでございますけど、一応ね、そのディレクターの方とか他の皆さんもスタッフの方々、この私のチャンネルをバズらそうと頑張ってくださったそうです、もうね、あの、ありがたい限りです。はい、まあでもまあまあまあ、でもまあそうですよね、あの YouTube でいろんな技術がちゃんと伝わればいいなっていうのは、まあ僕も思うところなん で、はい、でこの辺の金魚のここの映像はね、あの1日目に撮ったもんですね、はい、はい、あの研究に明け暮れる金魚さん、まあその通りです、はい、朝から歩いて1、2分のところで研究室来て、はーって朝お茶とか飲んで過ごしてね、あ、そうそう、お土産はこれ、はい、コマーシャルの後、まあ研究、まあ研究に明け暮れる毎日ですよ。研究に明け暮れるって言っても、恐ろしく頑張ってるっていうよりは、まあなんとなくこう楽しく朝起きて、それ見せても、はい、どうリアクションしたら縁や的なのは別に見せないし、多分その YouTube の取り扱いっていうのは、多分、まあ、あの人らでもいろいろあったんじゃないですか、あのコマドの、うん、はい、あの、まあ、おかんはそのワイプで抜かれている自分の顔は、あれは本当にその時の映像を見た顔なのかどうかということを話してますけども、どうもその違うみたいです、はい、この息子に関してはどうかなって、インタビューされてもそこでいきなりよ、まあ、そうですよね、まあ、その質問、グッサンの質問なんて全部答えられるわけないだろっていうのをテレビで
グッサンを目の前に切れてもまあどうにもならないことは分かっているから、まあ何も言わなかったんだよって。いや、出てない、わしは出てない。わし、お前は呼んで、わしは分かってるよ、朝料理を作ってくれる。親父は料理人だったので、テレビに出たことがあるそうです。専門的なことは言うと思うね。そうで、テレビに出てうまく料理について説明できるっていうのと料理をうまく作るっていうのはまた違うからねみたいな、まあそういう話ですよ。で、まあその、そうそう、研究に明け暮れる久保さんって紹介されてますけど、まあ実際そうですよね。自分が何が幸せかっていうとね、なんか会議とかなんちゃらなんちゃら委員会、なんとかなんとか不毛な委員会とかに出ずに、まあ好きなように研究をやれるっていうのはね、まあ非常にこの嬉しい限りですよ。最後にどうですかってプレゼントもらって、でこれからもプレゼントをもらう。ちなみにまあそのそうそう、これからまあプレゼントを、はい、もらうところがあるんですけど、もうこの辺は何にも明かされてなくて、いきなりこうプレゼントが渡されるわけですよね。はい、あんまり細かいこと言ったら、はい、そんなんか理由すべて。でまあね、もうこの娘はまあね、娘はこう結構早い段階でさっさと絵を描くって決めたけど、息子はもうね、何をやっていいかわからなかったっていう。ブズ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 、勉強って話、勉強頑張りますって言ってるけど、まあね、まあどれぐらい頑張ってるかわかんないし、まあもうすぐやなんかその絵がとてつもなく上手ってわけじゃないけど、ひたすらまあ絵が好きだから、まあこう、まあまあ、バリバリ頑張って描くと、はい、これ機械やからなんかこういう企画があってね、なんかね、あのこういうそのテレビに出るからちょっと子供たちお父さんに何かプレゼントしなさい的なイベントがないと、まあ積極的にこんなねプレゼントを彼らが準備することもまあ なかっただろうから、まあ、これ良い機会だったんでしょうね。まあ、正直嬉しかったですよね、これね。終始目が泳いで緊張している息子。ユノタはこうよ、にこやかによ、まあ多少の緊張はあるでも、まあまあ対応するけど、この頃は目がもう、遠藤君は、もう顔がもう鼻とか目とかがもうヒクヒクしちゃってて。そうそう、親父はまあ親父はその遠藤の気持ちを思うばかって、遠藤も辛いっていうふうにまあね、その場を即抜け出していくんですけど、はい、で一応まああのラボのメンバーも、まあ、家族もそのトータルこの25分間ぐらいの内容ですけど、まあ、30分の内容ですけど非常に満足したらしくて、あやっぱプロが作るとすごいんだなっていう風な、ね、あのそういう風な感じで、みんなで見終わったわけでございます。まあなんとなく解説加えましたけど、あとその、ロケ隊取材のロケ隊と過ごした4日間っていうこのシリーズもね、我々のこのチャンネル、まあ、コポコポコって出てると思いますけど、これあるんで、まあ、これも後にそのコメントを、まあ、こんな感じでうだうだ話す、もう何の止めどもなくうだうだ話して情報量がただ増やしていく、ただ多くなるだけの、まあ、あの動画もそのうち上がると思いますので、また見といてください。もうこれあの今2023年のもう12月ですけども、とっととこのシリーズを早く終えてしまいたいと思っておりますので、また皆さんよろしくお願いします。それではまた、はい、なんだか分かんない状態で勝ちて終わります。はいはい。